では5番目、はい、暗示される機能、はい、ここから、無自覚なところに入っていきます、はい、自信があるとかないとか以前に、うん、その発想がなかった、うん、というぐらい欠けていて、うん、意識することができない、うん、自己実現のためにはでも必要、うん、この機能について話し合うことが有用ですと、うん、っていうのはまあ自分にこの機能があるっていうのが自覚できるからですかね、はい、この機能について話し合うことは必要っていうのは自己実現のためにはそこを考える必要がある。なるほど、うん、考えもしないって話ですもんね。思いもよらない、思いもよらない、はい、っていうのが盲点の機能です、うん、FI、はい、内向感情、うん、この盲点の機能で FI を持つこのタイプは、はい、親密な人間関係を渇望している、うん、そういった関係の中で信頼感に包まれながら、うん、自分の個人的な体験を気軽に分かち合ったり、言葉にしなくてもお互いに分かる感情や論理感によって関係を持続したいと思っているのです、うん、このタイプは最初の一歩なら踏み出そうとするのですが、うん、そのような関係が存在しているのか、うん、あるいはそのような関係にはどういった格付けがされるのか、うんを正しく評価することに自信がないと、うん、そのため曖昧さのないはっきりした人間関係を重視している人や、うん、はっきりした論理原則に従っていて信頼感があり、うん、彼らの目から見ても信頼に値すると思える人に対して魅力を感じる、うん、このような人たちは相手が友達なのか敵なのか、うん、自分に向けられている感情が好意か悪意かを、うんよく考えないことがある、うん、その代わり大抵の場合はその人についての事前知識に基づいてあたかも最初から友達敵であるかのように行動する、うん、そのせいで友達を敵と間違えたり、うん、敵を友達と間違えたりするようになってしまう、うん、他の人が自分にどんな感情を抱いているのかは、うん、少しずつしか認識できるようにならず、うん、感情を言葉ではっきりと伝えてもらい十分な期間その伝えてもらった感情をはっきりと行動に表し続けてもらえない限りはいつも疑いが残ってしまう。人間関係についても不安定になり気持ちは変わっていないよと常に人から安心させてもらわねばなりませんと。そういう自覚って話ですね。ってことじゃないですか。そういう自覚というのは要はこう自分の感覚では分かんない、友達なのか敵なのかっていうのが自分の感覚ではもう分かんないから、ま、自分の感覚で判断すると間違ってしまう。はいはい。のでこう友達なら友達ってずっと言い続けてもらわないと、言い続けてもらうし友達だっていうような行動をしてもらわないと本当のこの人友達なんだろうかみたいな感覚だけ残っちゃうみたいな。でこの機能を鍛えるために人と話しましょうっていうのは、うん、そういうのに長けてる人にどうやってそれを判断するのかを聞くっていうことなんですかね。聞くのか、まあ、示してもらうって話じゃないですか。友達だったら友達らしくしてもらうそうやと なかなかこの能力は高まらないですね。高まらない、まあ、だからもう高まらないんですよ。なんかこう長い時間かけてそれが本当にこの人が本当に友達なのかを長い時間かけて判断していくしかないみたいな。あ、僕はなんかこれをね、うん、鍛えるためには、うん、このそういうのが得意な人に、うん、そういうとこ見てますよ、人のこういうとこ見ると分かるじゃないですか、うん、でみたいなことを聞くのかなと思ったんですね。多分聞いても間違えるんじゃないですか。なるほど。あ、なんか恋愛本見て真に受けちゃうみたいな感じじゃないですか。なるほど、確かに、うん、であとこのタイプは人に個人的な感情、うん、例えば〇〇さんって本当に面白いよねとか、うん、大好き、うん、と伝えることを恥ずかしがりますが、うん、人から言われると、うん、まるでサプライズを受けたかのように良い反応を示します、うん、その代わり他人の振る舞いに筋が通っているかどうかをよく見ています。だから大好きって言われたら本当にその人が大好きな行動をしてるかどうかなるほど。6番目動員する機能ですと、うん、この6番目、はい、動員する機能というのは、うん、自分の行動に強く影響を与えているが、はい、自分にはよく分かっていないため、うん、これを主導する機能に持っている他者から学ばなければなりませんと、うんうん、未発達ではあるが日常の簡単なことならこの機能を十分に使いこなせるようになりますとあるんですが、う
LSE にとっての動員する機能は NE ですと、はい、外交直感、うん、たとえ現時点で実用化できるようなものでなくとも、うん、アイデアや想像力に富んだ人々やそういうものに、うん、世界の向こう側で起こっている出来事を結びつけていく人々を非常に高く評価します、うん、自分が今取り組んでいることをより良いものとするために洞察や型にはまらない分析を提供してくれる人々は、うん、なおのことありがたく思いますと、うん、何を読んだ今僕は動員する機能は、うん、この人ああなるほどこの人が自覚してないけど、うんうん、まあそこそこは、まあ、自覚してないけど、うん、行動によく出ているっていうことですね、うんうん、それはこのアイデアを持っている人たちを、うん、とても評価している、うん、新しい部分が外交直感だっていうことですね、うんうん、で7番目は無視された機能ですね、うん、ブレやすいことを除けば、うん、十分に発達している、うん、普段は抑圧している、うん、望まないコミュニケーションの際には、うん、主導する機能を守るために活発化しますと、うんうん、なのでまあ反面、うん、この無視された機能っていうのが悩みの種になるとあるんですけど、うん、この7番目は TI ですと、TI、内向思考、うん、アイディアやシステムの持つ理論、論理についての議論は、うん、内容は簡単に理解できるが、うん、基本的に興味がない、うんうんうん、そういった論理構造は、うん、目標達成には価値がない、うんうん、と受け取っており、うん、全く面白くない上に、うんうん、さあ生産性もないことであると感じています、うんうん、そんな感じはしますよね。まあそうですよね、重要なのは目標達成だから意味がないって話ですもんね、うんうん、そんなとこいくら考えても、はいはい、生産性にはつながらな い内政などするなと今すぐ働けと働け体を動かせと、うんうん、言った通りにやれ とそういうことですね、うん、で8番目は証明する機能ですと、うん、主導する機能と同じぐらい強くて発達したもの、うんうん、同時に無意識の最も深いところにあるので、うん、激しい怒りとしてその存在を垣間見る以外には自覚することすらできないかもしれない、うんうん、があなたの背後で世界観を形成しているともこの機能です、うんまあ、かなり強いって話ですよね、はい、あが外交感覚、うん説得力がある堂々とした態度を取ったり、うん、頑固になったり、うん、あるいは挑戦的な態度を見せたり、うん、敵対したり、うん、ということはできるがそれも短い間で本人としてもその態度をあまり深刻に捉えているわけではない、うん、ショーやゲームのようなものなのですと、うん、確かに、うん、同じに見えるかもしれないですね、うん、SE の人も、うん、あファースト機能が SE でも TE でも、はいうんまあ、見た目は一緒かもしれないですね、うんうんうん、というところで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録も何卒よろしくお願いします。ごきげんよう。ごきげんよう。